どうも、工具屋源さんです。本日はこちら浜松りの店にある、スナッポンコーナーのご紹介です。ハンドツール業界ではね、トップクラスを誇るスナッポンのね、いろいろなね、ラチェットやソケットなど、またレンチなどね、各種取り揃えております。新品から中古までいろいろなものがありますので、ぜひ店頭にてお越しください。今回はざーっとね、ご紹介させていただきたいと思います。ほとんどは中古なんですけどもね、中には新品も未商品なんかもあったりします。ちょっとね、駆け足でご覧ください。よいしょ。はい、こんな感じですね。今回はスナッポンでしたけど、他にもね、KTC や、トネロブスターでいろいろな各種メーカーを取り揃えております。ちょっと気になったという方は、ぜひ店頭の方に足を運んでみてはいかがでしょうか。今回はスナッポンコーナーご紹介いたしました。ご視聴ありがとうございます。中古工具、売るのも買うのも、工具屋源さん。